っくり、野生動物ガチャンネル。皆さんこんにちは、ゆっくりマリサです。ゆっくり霊夢です。ゆっくり野生動物学チャンネルへ、ようこそ。まず、最初に、皆さんに謝らなければいけないことがあります。過去3回の動画で、マリサ、の名前の漢字を、マリサ、と間違えて表記していました。深く、お詫び申し上げます。開始早々、グダグダだが、なんかいつもと違ったな。まあ、簡単にオープニングを作ってみたよ。パソコンが苦手な主にしては、大きな進歩だな。さて、前回に引き続き、日本鹿の生態について紹介していこう。最初は、鹿の生息地についてだよ。鹿は、森や山の奥に住む動物と思われがちだが、実は、平地の動物で、森林に隣接する草原や、農地などの、開けた環境を好むのだ。平地は日当たりが良く、餌となる下層植物が豊富。それに、森林が近くにあることで、すぐに隠れやすくなっているよ。かつて、鹿の個体数がものすごく減少したため、滅多に姿が見られず、そのため、世間では、山奥の動物というイメージが定着したんだ。この写真は見にくいけど、夜の農地で草を食べている鹿の写真だよ。この光っているのが、鹿の目で、6頭はいるかな。鹿の目は、光を当てると光るため、この特性を活かしてスポットライトセンサスという、個体数をカウントする調査方法があるよ。主は、なんでこんな変な写真を持ってたんだ。夜たまたま撮ったらしいね。冬になると、雪が少ない低標高の高地や、トドマツなどの、常緑針葉樹林帯を好み、特に、日当たりのいい南向き斜面で雪を掘って、笹を食べるよ。あと鹿は季節移動をするものもいる。夏の生息地と冬の越冬地を数十キロメートルほど、移動することもあるのだ。もちろん移動せずに定住する個体もいるが、雪が少なく、南向き斜面が多いなどの条件のいい場所を選んで、越冬するよ。この季節移動は、市町村をまたぐため、各自治体の広域連携の管理が必要になり、鹿の管理を難しくしているのだ。また、鹿は開けた環境を好むため、人工的にできた、農地、伐採跡地や、封筒跡地も餌が多くなり、好んで利用するよ。次は、鹿の食性についてだよ。鹿は基本、植物質のものなら何でも食べる。春から秋にかけては、後継草本類や、イネ科植物、広葉樹の葉を食べ、グラミノイドと総称される、の芝を好むよ。聞き慣れない言葉だから覚えてね。冬は、笹、広葉樹の樹皮、冬芽、冬年生枝を、樹皮は春にね、青ダモが特に好きみたいだよ。しかし、もちろん嫌いな植物もあり、代表的なのは、半合草、復帰草、イラクサ、ススキなどが嫌いなようだね。苦いのかな？これらの嫌いな植物を、不思考性植物というよ。鹿が高密度で生息するところは、好物の下層植生が食い荒らされ、よく不思考性植物に占領されているよ。この現象は面白い事例があるから、早く動画で紹介したいね。鹿の平均寿命は、オスで2から3歳、メスで3から4歳程度で、最大寿命は17歳程度、0歳から1歳までの死亡率は高く、母親の栄養状態が関係しているようだ。主な死亡要因は、種苗による捕獲や駆除。現在、天敵による捕食は重要な死亡要因ではなくなっている。かつては狼が天敵であったが、今は絶滅しているし、熊や狐は天敵だが、狐は赤ちゃん鹿しか襲えない。熊は成獣を襲えるが、そんなに積極的には襲わないが、たまに鹿ばかり狙うヤバい個体もいるらしいね。続いては、日集行動についてだよ。日集行動とは、その一日に何してるのか、ということだよ。まあ、霊夢の日集行動は、朝午前11時の寝坊して昼12時に昼食から11時間の日内で午後5時まで幼稚園見ながらポテチとコーラを飲み深夜3時までゲームして寝るだね。何鹿のラッティングコールで隠そうとしてるんだ。鹿は一日に、最食と半数、休息を数回繰り返すよ。半数、難しい言葉だね。半数とは、草食獣が消化しにくい植物を食べるために、胃を大きくし、数個の胃の中の部屋で消化することだよ。牧場の牛さんが、たまに何も食べてないのに、口がもごもごしてることがあるでしょ。あれは、第1位で消化した餌を、再び口で噛み直して、続いて第2位でまた消化するのだ。この写真のように、鹿は反芻しながら休息をとっている。なるほど、ただ、ダラダラしてるわけではなく、立派な反芻ポーズなのね。実は私も、お昼食べた後は、反芻してるだけなんだ。何開き直ってるんだ。主な活動ピークは、日の出前後と、日没前後。この時間帯に森をドライブするときは、注意だね。ただし、警戒心の強い個体は、夜間に出没することがあるよ。冬では、気温の低い日の出前後には活動せず、休息し、日が昇って暖かくなってから活動。暖かい時間帯に、日当たりの良い斜面で雪を掘って、笹を採食しているようだね。次は警戒行動。鹿は、人の接近などに警戒するとき、段階的な行動をとるのだ。まず最初は、様子を伺うために、首を上げて警戒、対象を見る。緊張すると見る時間も長くなるよ。さらに警戒すると、前足で地面を叩き、高く鋭い警戒音を発する。わかりにくいから、また私が真似するね。ピエー。ピエー。余計にわかりづらいわ。最後は、ぴょんぴょん飛び跳ねながら逃げるよ。
ちなみに鹿のお尻の、この黒い模様は、最初に逃げたものが、目印になるシグナルらしい。また、警戒心が高まるほど、いきなり逃げ出し、捕獲圧が強い地域では、日中にほとんど姿を見せなくなるよ。ここまでで、大体の鹿の生態は紹介したので、最後にその他のことについて紹介していこう。鹿の雌雄の判別だが、角以外にも、尿の汚れ位置で判別できるよ。オスはおへそのあたりが汚れていて、メスはお尻が汚れている。その理由は、多分みんなわかるね。なぜ、この判別が必要なのかは、個体数管理の捕獲の時に、メスを捕獲するためだよ。個体数を抑えるには、メスの捕獲が効果的だからね。私からは、ドライブの時に鹿に遭遇した時の注意点を紹介するよ。鹿がいきなり道路から出てきて横切る時があるけど、一頭がいなくなったからといって、安心はできない。群れの場合、その後複数頭がついてきて、出てくることがあるから、注意してね。あと前回の動画の訂正として、鹿の出産の時、赤ちゃんがじっと隠れることを紹介したけど、この時の説明で、母親は餌をあげる時だけ、一日に数回来る、と説明してしまった。正しくは、授乳をしに数回来る、であり、餌をあげているというのは間違いでした。お詫び申し上げます。では、今日はこの辺で終わりにしよう。次回も鹿について説明するつもりだけど、その前に、管理、と保護、の違いについて説明するつもりだ。なんでその必要があるの？早く鹿さんについてもっと知りたいのに。今の時代は、増えすぎた野生動物を、どのように管理するかについて問われる時代なんだ。これを野生動物管理、ワイルドライフマネジメント、というよ。鹿についても、どのように管理するかについてまとめるつもりだから、先に、ワイルドライフマネジメント、について説明するよ。なるほど、楽しみだね。もしこの動画がいいと思ったら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。最後までご視聴、ありがとうございました。必殺、反数ポーズ。またか。